前回のあらすじ、まずは挨拶代わりの出落ち。サンドボックスで資源の分布試験を開始したな。長すぎる講義をした前回の続き、今回はキャリアに舞い戻るわよ。さて、まずはエンジン解放からだね。ムン周回してたハイレゾちゃんがいつの間にかバッテリー切れてたから助けに行かないと。ということで皆さんこんにちは、こんばんは。前回何やってたか忘れたビワマスです。ここ1週間ぐらいひたすら別ゲーやってたもんな。マリサだぜ。しかも動画で使わないゲームっていうね、小笠だよ。ということで、今回も KSP 実況頑張っていきましょう。まずはなんか見慣れない機体が打ち上げ待ちの状態になってるわね。一応サンドボックスでハイレゾ打ち上げに使ってた機体のはずなんだけどね。まあ、改造されてるし恐ろしい勢いで飛び立っていったな。あの勢いを実現するには最初に解放したエンジンが必要だったんですよね。解放といえば、そろそろ全パーツ解放も進めていきたいわね。って、カーボルが思いっきり映り込んでるんだけど、プレイ中いきなり出てきてびっくりしました。久しぶりのキャリアでも周回軌道投入。燃料タンク分離のタイミングもちゃんと計算してあったみたいだな。いや、これはただ単に偶然。プレイ中はいつ分離されるのかとちょっと焦ってました。って、そんなことはいいんです。さあ、ムーンに向けてマニューバ作っていきますよ。直接ハイレゾの軌道には遷移できなさそうね。さあ、マニューバ実行。多少オーバーヒートしてるみたいだが、まあ大丈夫か。多分ムーンに向かう間に冷えるので大丈夫です。なんとなくカメラワークの練習。動画では4倍速になることを計算に入れてゆっくりカメラを動かすとなると無駄に頭を使うんですよね。コントローラーの設定で調整したらいいじゃないの。確かに。さあ、ムーンが見えてきたぞ。ここからハイレゾの軌道に合わせるために調整が必要だな。ま、原則マニューバの時点で軌道長半径の軸をハイレゾの軌道に合わせておいたので、あとはメックジェブ先生がやってくれるんですけどね。相変わらずの先生頼みね。だってその方が楽なんだもん。さあ、軌道傾斜角合わせ。いい感じにカービンとムーンが映ってるな。ゆくゆくはこういうのも狙ってできるといいんですけどね。さあ、相対速度合わせですよ。あれ？なんか嫌な予感。さあ、相対速度合わせですよ。さっきの事故、両方とも無傷だったのは逆にすごかったな。結構な相対速度だったし、重心ど真ん中にぶつかったのにね。いやはや、メックジェブ先生の精度には驚かされるばかりです。さてと、それじゃ目的の作業始めましょうか。そういえばその目的の作業何なのか聞いてなかったわね。言ってなかったっけ。まあいいや、今回の目的の作業はハイレゾ増設ですね。電池切れになってたし、それならもうついでだし原子力電池増設して、加速中にバッテリー切れを起こす事故も減らしちゃおうって魂胆です。前は一度に60m/秒加速したらバッテリー切れになってたもんな。カーボルの位置関係なくコンスタントに発電してくれる原子力電池があれば少しは楽になると期待してます。2個目増設。3個目。ラスト4個目で完成ですね。これだけあればかなりの発電量を確保してくれそうだな。かなりカッコ毎秒3ユニット。期待したほどじゃなかったけど、まあよしとしますか。っていうか、スキャンを早く済ませたいので軌道傾斜角変更。お、さっきの原子力電池がいい仕事してるな。電池の消耗スピードを大体3分の1ぐらいに抑えてくれてるわね。よしよし、いい感じの軌道に投入できましたね。それじゃあまたしばらくはスキャン待ちか。早くミンマスのスキャンに向かいたいわね。一仕事終えた機体とクルーには帰ってきてもらいます。あれ？燃料全部使わないの？ビビたるものですけど資金を節約したいので KSC 近辺に着陸できるように調整してみようかと。最終減速、開始。エンジンと燃料タンクはもういらないな。ちょっとオーバーシュートしちゃいました。それでも 94% の資金回収できたしいいんじゃないか？ですね、ハイレゾもいい感じにスキャンしてくれてますし、次の作業に移りましょうか。次は何するの？ミンマス通信衛星配備のマニューバが迫ってきてるのでそれをやろうかと。って思ったんだけど、他の通信衛星確認してみたら周回時間がちょっとずれてたので調整します。相変わらずこの作業は全然動画映えしないな。水力制限 0.5% かけた上に物理時間加速 0.1 倍でできる限り低出力にして調整してますからね。で、その流れで衛星配備用の機体を加速させようと思ったら水力制限を忘れてました。水力 0.5% の制限をかけたままだったから加速にかなり時間がかかってるな。途中から出力を変えるのは怖いので時間加速でお茶を濁します。ま、本当は物理時間加速でもわずかに誤差があるんだけどね。大した誤差じゃないはずだけどね。なんか電池切れになってたので衛星のソーラーパネルで充電。ロケット本体には発電機能を付け忘れてたから、この充電がかなり重要になってるな。よし、フル充電できたので放出しましょう。リリース。ここからまた見栄えしない周回時間調整ね。2回目なのでカットして調整完了。今度は金策に走りますよ。あれ？そんなに金欠になってたっけか？いや別にそうでもないんだけど、引き受けてあった契約を履行し忘れてたので今のうちにやっておこうかと。画面右上に表示されてる、ミンマスを探索するのだってミッションね。クルーを別の宇宙船に移送するってミッションを探査に行ってたタイガーちゃんと共同でやりたくってね。相対速度合わせ、タイガーちゃんのデータ、一度持って帰っておきたいところだな。残念ながら今回の機体には設備がないので、後でやることリストに追加しておきます。さてと、これで OK かな。モジュールが満員だったわよ。上位に移送して問題解決だな。あとはこの機体をカービンまで持って帰れば多分契約完遂ですね。
それじゃ帰ります。ここから帰還するまで8日間かかるけど、ゆっくりしていってね。ゆっくりできない事故が起きそうだったんですが、それは。別にいいですよ。時を戻せばいいですから。さっき言ってたタイガーちゃんのデータ輸送、やっぱり今のうちにやっておくことにします。今回はミンマスにいるから、ちょっと大きめの機体が必要になってるわね。液体水素が足りないので、スペシャライズドパーツと一緒に輸送します。前作ってた液体水素用の機体は使わないの？大ハチドリ使っても運んだ分の大半が使われずに無駄になるんですよね。なので姫ハチドリで運ぶことにしました。あれ？お腹に抱えてるのはなんだ？見た目的には爆弾ね。急降下爆撃機とか爆走戦闘機とかのイメージで作ったけど、中身は液体水素です。カーボが例によっていっぱいになっちゃったので、お腹に抱えていくことにしました。追加燃料タンク、分離。爆発してるけど大丈夫？見た感じ本体に損傷はなさそうだから大丈夫だと思う。そんなこんなありつつも、ドッキング、液体水素とスペシャライズドパーツを補給します。タンクは解体。的用紙化みたいに内側からコンテナが出てきたぞ。重ねておいたら場所を取らなくて便利なんですよ。帰還する前にデータ輸送船のマニューバだけ先にこなしておきます。ケイロスとの距離も取ったし、いざミンマスへ向けて出発だな。マニューバ開始。やっぱりこのエンジンはパワーがすごいわね。飛水力もかなりいいので、燃料タンクがコンパクトにできるのも魅力。とは言っても使う燃料が液体水素だから結構でかくはなるんだけどな。さあ、これからゲーム内時間で8日間、行ってらっしゃい。その間に姫ハチドリちゃんを帰還させておこうと思ったら問題発生。船内視点久しぶりすぎて操作がおぼつかない。まさかのメタ的問題だった。かなり強引ですが滑走路に合わせます。なんとか滑走路には乗ったな。左にずれてはいるが、あ、逆反。コントローラーの設定ミスかもね。キーボード操作で滑走路に戻ります。姫ハチドリちゃんは結構至近食うので回収率は上げておきたい。なんとか戻れたな。これで一安心だ。さあ、今日ラストの作業、ハイレゾーン2機打ち上げます。どこか配備するような場所残ってたっけ？特に残ってないですね。それじゃその作業無駄じゃないか。一応無駄にする気はないですよ。今回配備する先はカービンとミンマス極軌道。2機体制でスキャンすることでスキャン効率を上げようかなと。効率上がるといいことあるの？もう放線にウィンドウがゲーム内時間で約70日後なので、それまでにできるだけミンマス基地を作っておきたいんです。先に仕上げておくと今後 SST を打ち上げの回数を減らせるって狙いですね。そのために基地を作りたいから、さらにその基地設計のための情報収集を手早く済ませようってことだな。そういうわけですってことで周回軌道投入成功。このままミンマスまで繊維マニューバ作っていきますよ。燃料切れました。しかも操作ミスで時間を戻せなくなりました。ハイレゾちゃん本体もかなりデルタ V 確保してあるからミンマス軌道投入ぐらいだったらできるはずよ。バッテリーが切れました。ついでに通信途絶しました。仕方ないからカービンの周りを何周かしながらゆっくり加速していくことにしようか。何周も回りながら徐々に加速していく描写は結構好きだから、それができたって考えるとちょっと嬉しいかも。喜んでないで再発防止に努めなさい。はひということで、今回の動画はちょっと短いけどここまで、カービン極軌道にハイレゾちゃんを配備しながら締めさせていただきます。最後まで動画見てくれたみんな、ありがとうな。高評価とチャンネル登録よろしくね。コメントいつも読ませていただいてます。次の動画を作るモチベーションになるのでぜひ、気軽にどしどし送ってきてくださいね。それじゃあみんなまた次回の動画で会いましょう。またね。さ、次回からは本格的に基地制作に向けて動かないと。